どうやって捨ててるんですか？排水溝に流しちゃう。固めるやつとかないんだ。ない。とりあえず油なんとかしようよ。それが一番。大丈夫でしょ。何を取りたいのかわからないけど、唐揚げを取りたいの。唐揚げ作ってる。美味しそうじゃない？美味しそう。おお、あれ。おお、あれだ。なんか俺振り切っちゃってんのさ、一回止めてたっけこの前。止めていいよ。真っ黒になってた。いいじゃん、いい色だよ。美味しそうな色だな。何このキッコみたいな。なんかわかんない。これ一回止めてたっけ？止めちゃっていいよ。切りで。で入れちゃっていいんだよね。入れると冷めちゃうから。ちょっと多めに入れちゃったらもうすぐ冷めちゃうよ。あ。もう冷めてきたわ。あ、違うの、多分ね今ね、うん。肉くっつけて入れちゃった。あ、そっか。